サクソフォン奏者の松下洋です。これからサクソフォンの、できること時点というのを作ろうと思いまして、作曲家の皆様の少しでも参考になればと思います。サックスでできることを調べてもなかなか出てこないと思うので実演します。半ぐらいですね。コンチェルトなどで使うときはオクターブキーを押さない下半分ぐらいは、下の1オクターブぐらいはほとんど聞こえないです。オクターブキーを押した音あたりからすごくパワーが出て聞こえるようになります。サックスは指がすごく簡単なのですごく早く動きます。その代わり、弦楽器のような上の音が2回続く弦楽器的なアルペジオはちょっと管楽器だと難しいです。上の音が1個の管楽器的なアルペジオだと簡単です。トリルも簡単です。サックスはすごく早くできます。半音階もすごく早くできます。サックスらしい曲を書くときは連符をいっぱい使うといいかもしれません。それから真ん中の音域は、通常音域とサイドキーとあります。これが普通で、速い動きの時とか静かな時はサイドキー使います。少し、倍音の少ないというか響きの少ない音です。現代曲でよく使います。ファはほとんど実用性がないです。アスの音になるんです。ジャズでよく使う、ことが多いです。変えないこともできるんですけど、高音域はとても綺麗な音がします。それからサブトーンという技がありまして、ジャズではよく使うと思うんですけど、
サブトーンを使うと低音がとてもピアニッシモで出せます。サックスはクラシックにおいて非常に致命的なんですが、低音をピアノで出しづらいという楽器です。サブトーン使えれば問題ないです。バリトンサックスでサブトーンをやると、特に低音でやるとチューバのような音になります。あとはビブ音もとてもサックスは簡単なので、ビブ音階をやっている YouTube やって YouTube のしてる人がいるので、それはその人を参考にしてください。フルートやクラリネットだと音信に入ってるんですけど、サックスは2オクターブ半から、だいぶ進化しまして、その上の音域まで割と普通に使えます。ツバイザムカイトという曲では高い度が出てきますね。あれはみんなどうやって出してるか。歯で噛めば出ます、ね、でもあんまり歯で噛むのは、実用的じゃないですが、普通に出ます。でフラジオ音域も、通常の音域とあんまり変わりません。
通常音域に変わるところ、その連結は少し難しいです。それが続くと厄介ですが、フラジオ音域入ったらずっとフラジオの方が楽です。フラジオは音域がいいと思ってあんまり気にせず書く必要もほとんどないです。書けば大体できます。フラジオ音域で難しいのは跳躍ですね。あまり速くはできません。息の方向を変えなきゃいけないから。サックスはハーモニクスで息の方向を変えてます。この一番上のあたりを使っているのがフラジオです。基本的な音域、普通の従来の、普通の音域は、できない連符はほとんどないので、サックスは、指を動かすのが簡単なので、とても速い動きができます。ここから特殊奏法に参ります。それからサックスは循環呼吸で、いくらでも音を伸ばせます。吸えますが、パワーのいるところだとほとんど吸えないです。吸えるけど、なんか流れが止まります。吸うタイミングですが、そんなたくさんは吸えないですが、16分音符2個分ぐらいあれば吸えます。あとタンギングしながら、あとフラジオの音域では循環呼吸はやりづらいです。できる音が限られます。実音だとハーの音が難しい。実音のハーと強いはフラジオでもちょっと難しいところです。音程と当たりやすい。ここから上の音域は多分ほとんどできない。上に行けば行くほど循環はやりやすくなるかもしれないけど、ほとんど使い道はございません。
スラップというリードを弾く技があります。ピッチカードみたいな。これは発音の種類がいっぱいあります。音を多めのやつから音のしないものまで。あと強さもいっぱいあります。フラジオ音域でも一応スラップできるのですが、ラバーだとちょっと難しいかも。メタルマッピだと高音域のスラップも多少できます。それからオープンスラップというビートボックスサックスのデレック・ブラウンの動画を見ると、早いです。オープンスラップすると、3度ぐらい上の音が出ます。なんで3度下の音を書いてオープンスラップの指示を出すと同じ音でなります。あとオープンスラップの失敗例としてこういう音もありますが、これはただのミスです。それから重音とスラップを合わせることも音によっては可能です。これはちょっと変な指を使って出します。バリトンだとすごく重音は効果的に使えます重音のトリルなどもあります。で、重音を書く場合は一番聞かせたい音のラインを考えて、それにつけたい和音を書くと大体音は探せます。重音の表を見る必要はないです。奏者とレクチャーして探してください。きれいにハモる和音はすごく少ないので、どういう効果が欲しいかっていうのを一番最初に、効果 と、目立たせたい音のラインが必要です。で、音域によってはフォルテで出ない音域があります。これは出たけどフォルテになると、息のスピードで重音を出しているので、
どうしてもピアノでしか出せないような音も受音表、表とかにはよく書いてあります。ピアノで出しづらい音と受音であるので臨機応変に奏者とレクチャーしてください。ダブルタンギングがあります。普通にサックスでもできます。低い音はちょっと難しいです。インターバルが広くなればなるほどダブルタンギングはちょっと難しくなってきます。それからスラップタンギングをダブルタンギングの間に入れるというのも、友達の浅井君が書いたコスパの悪いテクニックがあります。あんまり連発はできません。連符の中のタンギングをスラップにすることもできます。ソプラノサックスだと全体的にダブルタンギングも簡単ですし、フラジオ音域のダブルタンギングもだいぶしやすいです。尺八のコロコロみたいな奏法もあります。この2つの弦というかな。グリッサンドがあります。音をつなげるクラリネットのラプソディンブルーみたいな技です。下がるのも、どっちもできるんですけど、下がる方がちょっと難しいです。
できると思います。弾く音はすごい難しいです。ロセさんの曲で低音でピアニッシモでグリッサンドをずっとやるっていう曲があったんですけど、すごいサブトーンしないと無理です。トリル、音色変えるトリルあります。
ると一応3和音できたりもします。声を出しながら音に変えて音をまた声に振るっていう技もあります。バキュームトーンっていうすごいのがあるんですけど、あれはできない。大きい音はね、大きい音吸っても音出るんだよね。マイク使ったらやばい。こんな感じで使いました。あとダブルスラップ。あ、下のラが出るね。
音域は、ソプラノサックスだと。では。